宮田和人の宮チャンネルへようこそ。はい、車庫からお送りいたしたいと思います。久しぶりだからいきなり噛んだ。この間ちょっと車を1週間ほど、入院させまして、で、あるものをつけてきましたと言っても、もうタイトルに書いてある通りなんですが、セキュリティつけてきました。ファクトさんありがとうございます。函館にあるね、セキュリティショップでございます。はい。ファクトさんはね、セキュリティの他に、まあ、外車系も結構得意で、エンジンスターターとか、ビデオキャンセルじゃない、テレビキャンセラーを国産車じゃなく、外車もね、取り付けたり、しているところでございます。はい。そこにお願いして、今回はセキュリティをつけていただきました。3つつけました。いや、セキュリティじゃないですよ。セキュリティ3つもつけ、まあまあ、いますけども、2つつけたりね、いますけども、レーダーと、トラレコとセキュリティ、この3つを、つけてもらいました。昔の仲間が聞いたらびっくりするでしょうね。ドラレコとレーダーくらいは自分でやれよと。いよいよ、その辺も自分でつけないお年頃になってきました。セキュリティに関してはね、もう本当バラしたりなんだりとかもね、本当にデジタルすぎて、昔みたいにね、僕がやってた当時みたいに、ホーネットとか、バイパーみたいにね、アナログでね、線いっぱい出してギャーギャーやるっていう感じでもなくなってきているので、もうこれはお任せしようと思って、お願いいたしました。いつも通りちょっぴり前置き長いんですけれども、最初ね、ゴルゴにしようかなと思ってたんですけども、いろいろ話を聞いて、最終的には、オーサアラームという会社のイグラアラームというのにしました。まあね、簡単に言ってしまうと、僕の大好きな、エンジンスターター、iPhone からかけれる、過去動画あるので、 T コネクトでエンジンかけれますっていう動画アップしてるので、見てみてください。はい。で、それをゴルゴでかけたときに、キーレスファントム2かをつけると、まあ、いろいろ、スマートキーを持ったままグリップ握るとドアが開いてみたいなね、セキュリティが、ちょっとだけディレイかかって、で、そのまま乗り込んで、で、ピンコード、とある、モーションボタンを押したりすると、解除されてみたいなになりますよっていうのは、YouTube でも結構上がってます。はい。を見てて、ああ、これもいいな、まあ、これがいいな、ゴルゴ、アンサーバックついてるんですよ。前にね、バイパーの791っていうのもね、アンサーバック付きだったんで、アンサーバックついてるといいなとかね、思ってたんですけれど、一つね、大きな欠点がありまして、それをね、エンジンスターターを iPhone でかけた時にそれをしなければならないと思ってたんですけれども、話を聞いたら、そのね、キーレスファントム2をつけちゃうと、毎回ピンコードを打たなきゃならないという話を聞いたんで、実際つけたわけじゃないので分かんないんですけども、それすげえめんどくさいなと。ゴルゴのセキュリティのリモコンで解除してドアを開けても乗り込んでピンロックコードを打たなきゃなんないんですよ。だからもうとにかく毎回車乗るたびにピンロックコード、3桁か4桁から十何桁までいろいろ設定できて、いろいろやるんですけども、それを毎回やらなきゃなんない。超めんどくせえと。で、うち一応こうやって車庫保管なので、これ多分外保管だったらゴルゴをベースにイグラもつけるっていうダブルセキュリティでね、アナログとデジタルでガチガチにやっても、まあ全然いいんですけれども、まあ車庫なのでそこまでがっちりアナログ制御もこだわる必要あるのかなっていうところでイグラにしました。で、イグラ2プラスっていうアラームなしバージョンもあります。キャンイベだとか、何でしたっけ、コードグラバーとかもろもろの、いわゆる車を乗り逃げさせない、乗り逃げできないようにするために、エンジンかけれない、かかったとしてもエンジンストールするとかっていう、本当にデジタルイモビライザー、もう1個ね、イモビの機能が、なんですか、純正コンピューターの、それこそキャン信号に割り込ましてやるのもあるんですけども、カメラマンをやってると機材を結構積むので、機材をまあ盗まれるのも嫌だっていうのもあるんですけども、まあ、よく冗談でそういう話は飲んでる時にするんですけど、カメラはやるから中の SD カードとデータは返してくれみたいな話をね、たまにしたりするんですけど、本当もう30万40万のカメラ撮られても、もうやるよそれと。ただ今撮ってきたその SD カードをまだバックアップしてなくてカメラにしか入ってないやっていう時は、もう最悪の最悪じゃないですか。撮ったのにデータがないなって。
なので僕もね、結婚式の撮影の帰りにご飯食べて帰るときには必ず、SD カード抜いて、ちっちゃいね、こういうビニールの袋に入れて、で財布とかカバンとかバッグに入れてご飯食べてっていう風にはしてたんですけども、ま、動画だとね、カメラが6カメとか使ったりすると、それをね、全部抜いたりなんだりしてるのももう大変だし、やってられないので、本当ね、車上荒らしと言いますか、ちょっとそういういたずらはね、仕事に行ったり、帰りにね、こう、ご飯食べたりするときに車で、まあそういうのがあると嫌なので、まあ基本アラーム付きというところで、イグラアラームの方に、しました。はい。ということで今日はまずそのイグラアラームの説明というか、ざっくりとしたものをこう紹介しようかな。セキュリティなので、これがこうなってこうですってなって、細かい話をすると全然セキュリティじゃなくなっちゃうので本当にね、こういうもんですっていうご説明だけ、まあ一応簡単なデモンストレーションはお見せしようかなと思ってるんですけども、説明するともうホームページ見ると書いてるので、そのまま、あれですけども、ショックセンサーもついてます。はい。で、傾斜センサー、車を斜めにする、いわゆるホイールを盗もうとする人向けですね。エンジン切ったところがゼロです。なので、斜めに止めてエンジン切ると、これがゼロなので、こっから上げて、さすがにこうなると垂れちゃうんですけど、まあそういう感じですね。で、まあこうでもこうでも、この状態がエンジン切ったら、一応これが水平でゼロ。こっから上げると鳴るみたいな感じになってます。あともちろん、ボンネットドア関係開けると、もちろんなります。無理やりこじ開けてバッテリー外そうとして、ボンネット開けるとなる。で、あとね、モーションセンサーって書いてたのが、覗き見とかでね、こう、この辺うろうろとかすると、なるっていうのもあるんです。僕が昔つけてたホーネットとかだと、エリアセンサーみたいなのがあって、2段階になって、ちょっと遠くだと警告、近いとフル発砲みたいな、こう2段階になってたりするんで、モーションセンサーってそういう感じでついてんのかな？そしたらすげえなと思ったら、車がどうしても動かないけど、どうしても盗みたいっていう人が、無理やりケインフックとかなんか引っ掛けて、車をガッと動かした時に、タイヤが回ると、いわゆる速度、車速が反応するので、車速を感知して車が鳴る。いわゆる車そのものが動く。いわゆるモーション。そういう意味のモーションかと思ったんですけど、まあ、車を無理っくり、キャリアに積もうとかして、車を動かした段階で鳴ると。そういう感じの、セキュリティでございます。はい。ということで、青ズモも持ってきたので、ちょっとお見せしながらやってみたいなと思います。それではですね、まずはじめに、今、セキュリティがかかっている状態でございます。なので、ここで衝撃を与えます。はい、衝撃が、弱の衝撃が与えられると今みたいにキュンキュンって2回になります。そしてここに強い衝撃を思いっきり与えると、与えませんよ与えませんからね、与えると、今日の入力が入ったということでフル発砲、ピュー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 、あと純正の、クラクション、純正アラームも鳴るので、パーパーっていうね、純正のクラクションも、もうフルで全部鳴る。で、今みたいにハザードもかかっ、高さあります。はい。という感じになっております。はい。で、どういうことになってるかというと、まずここに、よいしょ。はい。はい、ピンときた。はい。スマートキーがね、あります。はい。これを持っていると、まあ普通開くんですが、キーフォグどこ行った？よいしょ。よいしょ。これですね。キーフォグ。はい。この、まあ、中に入ってる、この、プラスチックっぽいやつですね。革のケースに、入れてますけども、このキーフォグがあると、自動的に承認してくれて、あなたが、僕の車のセキュリティのオーナーですね、ということで、自動で解除してくれます。はい。まあ、どんな感じになるかと言いますと、そのまんまでございます。はい。じゃあ、まず乗り込みます。ここまでは普通に一緒です。はい。これで2回鳴ったので、承認されたので、セキュリティが解除されております。はい。で、乗り込みます。よいしょ。はい。乗り込みました。で、ブレーキ踏みます。はい。わかりますか？はい。ブレーキ踏みました。で、エンジンかけます。はい。エンジンかかりました。はい。
いつも通りの、流れでございます。はい。そしてそのまま、車をどっかから行って帰ってきたらエンジンを止めます。そしてそのまま降ります。よいしょ。で、ドア閉めます。で、そのまんまロック。はい。キュンって言ったので、これでロックが、セキュリティオンが同時になる。これで今、警戒中になっております。はい。それと、は便利機能の一つとして、予約ロック。予約ロックもそのまんま使えることに状態になっております。予約ロックってドアが閉まってる、スライドドアが閉まり始めた段階でもロックしちゃうとかジャンつって、で、スライドドア閉まった段階で、まあフルにね、全部ロックかかるっていう。でもセキュリティ的にはドア開いてんじゃんっていう状態なんですよ。まだ閉まりかけなので完全に閉まってないっていう状態なんですよね。本来であれば、その状態でロックかけちゃうとセキュリティがオンになってドア開いてるので、本当は発砲しちゃうと。んですけども、予約ロックもちゃんと、できるようになっております。はい。まずは、セキュリティを解除。ドアオープン。はい、ドアオープンしました。はい。さすがにダメね。はいはい。はい、閉まってる段階で、はい、ドアロック。はい、ロックしてキュンって言いました。閉まってる最中に4回キュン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 って言うんですけども、どっかのドアが半ドアだったり開いてますよっていうお知らせのキュンキュン4回です。はい。なので、ボンネットが開いてる時に、セキュリティオンにしても今みたいにキュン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 ってなります。はい、と書いてますと。で、ボンネットがちゃんって閉めた段階で、多分1回キュンって言ってセキュリティがオンになると。いうので、トランクのやつも開けた時に2回ねピッピッってやると閉まってロックかかると思うんですけども、閉まった段階でロックがジャンってかかるとそのままキュンって言ってセキュリティがかかると。本当にシームレスで、特に何でしょう、昔みたいにこうセキュリティのリモコンを出してセキュリティのリモコンでかけあのロック、オンオフしなきゃならないとかっていうのもなく、本当にスマートキー連動なので、スマートキーを持っていれば、というかキーフォングと一緒にね、キーフォングなければなります。はい、うん。という感じで、すごい便利な、あれですね。で、あとは、もろもろ乗ってるので、お伝えすると、傾斜センサー、車がこう、なった時にもなるんですけれども、やりません。この状態でジャッキ上げるともちろんなります。はい。で、あと、モーションセンサーなので、これの車をキャリアにね、無理やり引っ張ろうとして、どっかに紐でもロープでも結びつけて、無理やり車を動かすとなりますと。いう感じになっております。だいたいこういう感じのセキュリティですね。あとは、もちろん、キャンインベーダーとか、いわゆる今話題のセキュリティ関係のやつも全部、対応しているので、エンジンかからない、かかってもエンジン落ちたりするっていう、車両も持っていかれないということになっております。はい。では、ここから、僕の大好きなエンジンスターター、T コネクトのエンジンスターターでエンジンをかけたとき、どうなるのかっていうのを、お見せしたいと思います。はい。はい。では、エアコン。このままこの状態で顔認証いくかな？お、行きましたね。はい。ということで、このままエンジンかかると思います。どうでしょうか？あ、来ましたね。はい。はい。キュンキュンということで。はい。エンジンかかりました。本来であれば、エンジンの振動でね、ショックセンサーが鳴るんですけども、この状態だと、ショックセンサーが一旦休憩している状態でございます。はい。なので、このまんま、乗り込むのに、スマートキーとキーフォグがあるので、このまま乗り込みたいと思います。はい。どうなるでしょうか。このまま、開きます。はい。そして、ドアを開けてもエンジンが落ちず、よいしょ。で、始動しておりませんとなっております。で、ブレーキ。ブレーキわかるかな。はい。
ブレーキ。ブレーキ踏んでもエンジン落ちません。それも純正と同じです。で、このままスイッチを押すと、エンジンスターターから車側に切り替わって、で、このまま、よいしょ。はい。ドライブ。今ね、結構ギリギリまで車を止めているので、前方ですって怒られましたけども、このまま乗っていけます。はい。で、このまま車を止めて、降りて、よいしょ。これ、一人でやるとなかなか大変ですね。もう一人カメラマンが欲しいです。で、ロック。で、ロックすると同時に、セキュリティもオンになると。じゃあ、これ、キーフォグがなければどうなるのかっていうのをやると、ですね、なっちゃうので、やらないんですけれども、どうなるのかっていうと、中に乗り込むまでは一緒です。で、ブレーキ踏んで、プッシュボタンを押すと、エンジンスタート、エンジンスターターから、まあ、車、車両でエンジンかけましたよっていう状態に切り替わります。だったら乗り逃げされんじゃんと、はい、思うんですけども、その段階で、パーキングからドライブに入れた瞬間にエンジンがストールして動かなくなります。そして、そのまま鳴ります。キーフォグがなくて承認されていないので、無理やりこいつ車を動かそうとしてるぜ、旦那っていうのでセキュリティが鳴って、クラクションもパーパーパーっていうフル発砲をするという仕組みになっているので、セキュリティつけても、そのまんまエンジンかけて車乗り込んで、いつも通りブレーキ踏んでエンジンかけて、そのまま乗っていけると。その段階でもうキーフォグが承認されているので、本当になんかセキュリティをつけたっていう感じがしないです。すんごい楽です。全部がシームレスな感じになっているので、これで安心して、この間3月の20日に札幌まで、卒業式の、撮影のお手伝いで行ったんですけども、着いてからね、翌朝まで車ずっと外だったんで、大丈夫だとは思いながらも、何にも防御しない状態の、このまま、まあ、このままじゃないけど、セキュリティついてない状態で止めといたんで、なんか不安ですよね。なんで定期的にアプリで車の場所をね、ずっと確認して、ちゃんとホテルにあるよなって、朝起きてもちゃんとホテルにあるよなつって GPS で車の場所確認してっていうのをやって帰ってきました。はい。これでセキュリティつけたんで、ようやく安心して、あっちこっち行って車置いといても、なんか気持ちが安心します。はい。とはいうものの、まあね、セキュリティつけたから 100% 盗まれないっていうわけじゃないので、一応ね、自分で、いろいろ防御しなければならないんですけども、もしつけてない方がいらっしゃるんであれば、車のが車なので、特に40もそうですけど、30もだいぶまた、ランクルとかね、レクサスとか、まあまあ、高級車、いい車、軍団が、僕のはね、グレードが下のガソリン4駆なんであれですけども、ハイブリッドとかになるともっと値段が高いので、そんな車をね、15万とか20万とかのセキュリティで守れるなら安いと思います。この間ネットかなんかでランクルを新車で買ったランクル盗まれて、また買ったらそれもすぐ盗まれたっていう方を見ましたけども、セキュリティつけないんだってちょっと思ったところがあって、もう今ハンドルロックとかホイールロックとかもね、もう本当にあんまり効果がないですし、あとハンドルロックは乗るときにね邪魔なので、自分で外しますけども、ホイールロックって普段してない人が急にすると忘れるので、それこそこの間もツイッターで見たんですけども、ホイールロックつけたまま走り出して、フェンダーのこの辺全部めくれちゃって、結局修理代がすごい額になるじゃないですか。ホイールもダメになる、フェンダーからドアのとこ全部めくれてベロベロになってる人もいたんで、そんなそこまでするんだったら結局セキュリティつけた方が安かったんじゃないのみたいな感じになるので、イグラはまだつけたばっかりで、僕も初めてのデジタルセキュリティなので、まだまだ全然こうわからないところがいっぱいあるんですけれども、でもなんでしょう、セキュリティつけたぞっていうこう気持ちはあるものの、キーがないのでセキュリティのもうこのキーフォグだけの、こんなちっちゃいキーフォグしかないので、なんとなくこうセキュリティつけた感は薄いんですけど、なんかつけてもらってこう乗るたびにキュンってなるからついてるっていう感じはしますね。はい。まあ、個人的にやっぱり昭和生まれ平成育ちなので、
アンサーバックがあったりすると嬉しいなと思うんですけど、またアンサーバックリモコンもね、昔使ってましたけど、単4電池で電池すぐなくなるんでね、車の中に予備の単4電池を何個か入れといてとかってね、いろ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 苦労した記憶がありますけども、まあ車高保管なので、イグラアラーム、うん、すごくいいかなと思いました。はい、残りのレーダーと、さっきも中に乗ったら、駐車監視システムがどうのって言ってるドラレコとレーダーは後日またご紹介しようかなと思っております。はい、ということで今日は、ね、もうほとんどこれ使ってないんですけどね、イグラ大佐アラームという会社さんのイグラアラームというセキュリティのご紹介でございました。道南エリアの方、もしご興味がある方は、ファクトさん、やっておりますので、ご連絡、お問い合わせしてみてみてはいかがでしょうか。ということでミヤチャンネルでございました。それでは。